まさか三沢修一などという人物はいなかったなどと言わないよな。はい。呆れたね。じゃあ君の幻かもしれないわけだ。幻なんかじゃありません。じゃあ最近流行の結婚詐欺ってやつだな。籍は入れてないのだろ。それは落ち着いてからでも遅くはないと。結婚写真は？写真が嫌いという人でした。君の通帳や印鑑がなくなってないかい？周一さんは私よりずっとお金を持っていました。見せ金って言うんだ。女に貢がせるためのな。一銭立て取られていません。通帳も印鑑もあります。なんで信じてくださらないのですか？じゃあもうちょっと根本的なことを聞こうか。はい。君の旦那を知っている人物は誰かいるのか？君と旦那の共通の友人は？いません。親戚は？いません。旦那がいたと証明できるものは？ありません。そろそろ服も乾いたようだ。もう帰りたまえ。信じてくださらないのですか？探偵は事件を解決するためにいる。現時点で事件はどこにもない。周一さんが行方不明になりました。周一とは何者だ？周一さんの写真があります。見せてみな。周一さんがカバンを持っていたから。つまりそういうことだ。君は意もしない男を探し求め、ありもしない事件をでっち上げ、俺の貴重な時間を浪費している。今までいろんな事件に巻き込まれたが、ありもしない事件に巻き込まれそうになったのは初めてだな。わかりました。もういいです。顔色が悪いな。一人で帰れるのか？気分が優れません。俺の寝室で着替えたまえ。しかしどうも妙だ。妙なのは彼女の言い分じゃない。あの女の言っていることは常軌を逸している。旦那が行方不明になった。しかし旦那のことを知っている人物は一人もいない。だがもっと妙なのはあの女が真面目に言っているということだ。可能性は二つしかない。彼女は真面目に常軌を逸しているか、あるいは故意に俺を騙そうとしているかだ。恋に騙そうとする理由は何だ？冷やかしか？それにしては手が込みすぎているぜ。じゃあ真面目に常軌を逸しているというのか？彼女の旦那が姿を消し、その存在すらも消える理由。旦那が勤めていると偽った会社はネクサスと言ったな。なぜあそこなんだ？騙すつもりなら中小か零細企業の名前を出せば問題ないはず。わざわざ大企業の名前を出す必要はない。それとも何か他に理由でもあったのか？ネクサスというのは気になる。あいつが出て行った時も。クソ、なんだってあんな前のことを今さら。外でずぶ濡れになってた時は迷子の子犬のようだったが、今もそういう気分です。さっき何か薬を飲んでいたな。風呂に入る前と今さっき。精神安定剤です。理由はお分かりですよね。阿行相馬さん、有名な探偵さんにお会いできて光栄でした。どうする？この依頼を受けるか。
君が良ければやろう。引き受けてくださるんですか？俺が調べたいこととやや重なるからな。ついでだ。ありがとう。私まだ君の旦那が見つかると決まったわけじゃない。少し俺の方で調べてみるだけだ。ありがとう、アギオさん。礼なら早い。まだ何もやってないんだからな。はい、少し生きる希望が湧いてきました。ネクサスにも問い合わせてみよう。電話番号は？いえ、存じません。わかった。こちらで何とか調べてみよう。今日はもう帰って寝るんだな。また日を改めて来るといい。はい、また夜に来ます。よろしくお願いします。厄介事をまた背負い込んでしまったか。生きる希望を沸かせたんだ。人助けにはなったのかもしれないが、ホテルや中華料理店の連中は真由美の夫を知らないという。まずはこの辺りから聞いてみようか。あとタコ入道にも裏を取ってみようぜ。いらっしゃいませ。お泊まりですか？それとも、え、聞き込み？宿泊したお客様に関して聞きたい。申し訳ございませんが、お客様のプライバシーを軽々しく口にするようなことは。本屋？こんなところにお札が数枚。はいはい、三さなぎ真由美様でございますね。確かに当ホテルを数日前にご利用なさいました。連れの人間がいたかでございますか？さあ、そこまでは。ツインのお部屋にご宿泊なさいましたので、そうかもしれません。え？見なかったかって？さあ、私は存じません。カウンターには三さなぎ真由美様お一人がお見えになりましたので。そういえば、いえ、大したことではありませんけど、ロビーの灰皿に数本残っていたみたいです。ひえね、三さなぎ真由美様のチェックイン直前に灰皿を掃除してたので気づいたのですが、いや、でもよくある銘柄のタバコでしたし、展望レストランのお客様が加えタバコをそこで消したのかもしれません。それくらいしか覚えておりませんね。またのお越しをお待ちしております。
っ。あら、ごめんなさい。ふぅ、タイミングが最悪だよ。びっくりさせたみたいね。女が出歩く時刻じゃないな。いろいろと調べてるのよ。夜じゃないと都合が悪くて。どういうことだ。それじゃ失礼。あんなナイスバディな女がよくここを一人で歩けるもんだな。格闘の心得でもあるのか。出たか。何が出たかだ。こら、アーギョ。なんだ、西船橋。様、私の名字を呼び捨てにするな。では、ひねぶたとでも呼んでやろうか。こんなところで、冴えない探偵が何をしてる。いろいろな。まさか貴様も海音寺殺人事件を。アイドラーが動いてるのか。その案件なら丁重にお断りしたよ。やはりこの事件はつまらんのだな。目も覚めるような強殺事件でも起きてくれたら。おいおい、公僕がそんなこと言っていいのか。貴様、職業差別しとるな。公僕だって言論の自由はあるのだ。お前のは言論の自由とは言わないんだよ、タコ。例えばネクサス開発部長誘拐事件とかに直接懐が温まる案件を担当。おっとっと、直接懐が温まる。誰がそんなこと言った。私は知らん。賄賂もほどほどにしとけよ、公僕を名乗るならな。バカを言っちゃいかんよ君。私は仮にも公僕であるからして、賄賂なんてあるはずないじゃないか君。政治家かお前。私は政治家向きかね。あいよ、貴様でも人を見る目があるのでね。詐欺を働いた男が被害者に恨まれるなんてのはよくあることだしな。くだらん殺人事件で。だったらさっさと解決したらどうだ。俺ができれば苦労はない。もう半年も前の事件だし、現場も証拠もなくなってるし。
現場はお前の真後ろにあるし、証拠も探せば出てくるだろう。地面を掘り返せってか。才能のない貴様らしいわい。いいか、アギオ。ちょっと向くな、てめえ。現地が幼児化してるぞ。何か手がかりをつかんだら、すぐに私に言うのだ。夢、忘れるなよ。たった今忘れたようだ。